こんにちは、キャラマニアです。今日はハロウィンパーティーのお部屋を作っていきます。奥はキッチンにします。こういうのかけるのも良いかも。飾りも置いて。このテーブルセットかわいいんだけど、本当に1年に1回しか使ってない。ハロウィンっていうイメージが強すぎて、他のタイミングで使いづらいんですよね。色的にクロミちゃんっぽさもあるよね。小上がりリビングルームにします。もう10月も後半なので、少し暖かみのあるお部屋にします。うちはハロウィンは特に何もしないけど、パーティーご飯は食べたいな。全員オレンジと紫の衣装でハロウィンっぽい。最後までご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、グッドボタン、よろしくお願いします。